のゆかとすんちゃんです。今日はどこに行きますか、すんちゃん。ソウルです。みんな開けたよね、これね。ごめんね、もうご飯食べに行きます。だから、あ、それは合ってる。で、ご飯食べて、今日は、髪を切ろうと思います。いつも髪切ってるね。でも、すんちゃんは今日どういう風にできるの？長さで、まあ、ちょっとだけ処理する感じ。あれにしなよ、鈴木亮平さん。あー、なるほど、ね、写真見せて、鈴木亮平さん風にしようぜ。最近の鈴木亮平さんの一回見てみて、そうそうそう、ちょっとやってみますな。私はというと、私はショートにしようかなと思います。なんか伸びるのが早すぎて、もうどうドライしていいか分かんないから、短く切っちゃおうかなと思います。それでは行ってきます。じゃーん、亮平です。すんちゃんは鈴木亮平で、私は小学1年生の頃のショートカットにしました。亮平です。それでは美容室から帰ってきました。まあどんどん短くなるかなと思ってたので、一度やってみたかった、ショートタンバル盛りにしてみました。いつもね、なんか美容室でどういう風に頼むんですかとかっていう質問をいただくんですけど、でもやっぱり一番いいのは、私もそうなんだけど、こうインスタグラムとか、まあいろいろこうなりたいなっていう写真とか動画とかあるじゃないですか。それをもう持ってって、それをね、こう一つだけじゃなくて何個か見せていくと、こうやっぱり伝わりやすいかなと思うので、韓国の美容室に行く場合とか、あと、まあ、日本の美容室でも、こう写真とか自分がこうなりたいなっていうスタイルを、こう同じようなスタイルでフォルダを作って、それを見せてあげると一番失敗しなくていいかなと思います。はい、それではこんな感じの、まあ、ショートになっちゃったよっていう話だったんですけど、ショートは結構本当に小学生以来なので、アレンジ方法とかもまだまだ分かんないので、ちょっとまあ試行錯誤しながら試してみようと思います。こういうショートの方いらっしゃったら、どういうアレンジ方法があるか教えていただきたいなと思います。なんかね、これ結構この辺とか朝起きると跳ねちゃうらしいから、マジックって何なんだろう、日本語でこう落ち着かせるようなパーマーみたいなのがあるんだけど、そのマジックっていうのをやると、まあ扱いやすくなるよと言われたので、今度かけてみようかなと思ってます。はい、そんな感じで今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。インスタグラムとツイッターのフォロー、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。では次の動画で会いましょう。バイバーイ、アンニョン。